それじゃあ。はい。それじゃあ。趣味の話ですか？私の趣味の話をすればいいですよね。ああ。趣味ですよね。何かあったかな？趣味。あっ。ん？はい。私、無趣味でした。おいおい。だって、私、本当に無趣味で。あ、趣味と言っていいのかわからないですけど、毎日、日記を書くようにはしてますよ。ふん。今日どんなことがあったとか、何を食べたとか、盆栽の成長記録とかですかね。ちょい待てよ。え？そうですね。真島さんって意外とよく気がつく人ですね。私なんて盆栽歴8年くらいですから、盆栽界の中ではまだまだひよこ。趣味なんて言ったら先輩たちに怒られちゃいます。なんか私なんかが急に話しかけたら逆に失礼な気がして。いや、でも私お客さんとどんなこと話したらいいかわからなくて、どうすればいいんでしょう。それじゃあ。褒める？顔とかを褒めればいいんですか？ああ。おお、今私真島さんのこと生まれて初めて尊敬できましたよ。伊達に変な眼帯してませんね。ちょい待てよ。あれ、精一杯褒めてみたつもりだったんですけど、すいません。何言ってるんですか？私だって特技くらいありますよ。よくお年寄りに好かれたりしますよ。ほう。
あ、確かに。私おじいちゃん子なので、お年寄りのお客さんと話してる方が自然に喋れる気がしてたんですよね。おいおい。真島さん。すいません。ありがとうございます。それじゃあ。若いお客さんも多少は回してほしい。苦手なことたくさんありますけど。まあ失礼ですね。ですね、真面目な話をしますと、私男の人と話すことが苦手です。え？あ、それはですね、そうだ苦手だからこそですよ。ここで働いたら男の人への免疫が高まるんじゃないかなって。あ、確かにそうですね。真島さんとは私普通に話せますね。それはないですよ。真島さんは多分男の人って感じがしないから大丈夫なんじゃないかと。何やと？それじゃあ。はい。そうやな。なんて答えがいのない質問の仕方。会話練習なんですから、ちょっとは真島さんも私が楽しく話せるように気を使ってくださっても。そうですね、私王子様みたいな人がいいです。え？優しくて背が高くてハンサムで髪の毛サラサラ、私のことを大事にしてくれて、そして白馬が似合う人がいいなぁなんて。俺もや。真島さんに分かってもらえるとは意外です。そうですよね、私は高い理想を追いかけたいです。でもそんな人全然いなくて。
やっぱりハードル高すぎるのかな。そういや23です。そんなに塞ぎ込まないでくださいよ。理想を言うだけだったらただですからね。私、中学、高校、大学と女子校だったんで、ずっと理想の王子様を思い描いてたんですよ。ほう。あ、すいません。もしかして、やっぱり私、接客でみんなの足引っ張ってたりしますか？え？この際ですし聞いておこうかなと。私が接客下手なせいでみんなの足を引っ張ってたら嫌だなって思ってるんです。え？でしょうか。ああ、なんですか急にそんな優しくなっちゃって。真島さん、熱でもあるんですか？ん？いや、いつもみたいに罵られると思ってたんで少し驚いただけです。ありがとうございます。わからないですよ。明日にでも白馬の王子様が私のことを迎えに来るかもしれないじゃないですか。そうやな。なんて感情のこもってない言葉。でも彼氏か。いざ自分が付き合うのを想像してみるとなんだか面倒くさそうですよね。え？白馬の王子様なんか彼氏にしたらきっとなおさら面倒くさいんじゃないですかね。デートのたびにお化粧や服装に気を使わなきゃいけないですし、そもそも相手とどんな話をすればいいのか見当つきませんしね。真島さんがそんなこと言うだなんて。いや、真島さんが急に素敵なこと言うからびっくりしたんですよ。どうしちゃったんですか？まったく。ちょっとドキッとしちゃいました。一生の不覚です。そうやな。何ですかそれ。おっさんだなんてひどいです。せめておばさんにしてくださいよ。はいはい。私そんなに恋愛に飢えてないだけですから。恋愛より大事なものがあるんですよ。付き合ったことくらい
ありますよ。佐藤くんに鈴木くん、それに田中くん。付き合ったら普通名前で呼びますしね。勉強になります。真島さんすごい。そうですね、粛々と頑張ります。それじゃあ、はい。うん？ほう。はい。それじゃあ、はい。そうですね、寒いですね。すいません。何か喋らなきゃとは思うんですけど、何を話したらいいかが分からなくて。そうやな。なるほど。何気ないことですか。真島さんは、お寿司のネタでは何が好きですか？真島さんも縁側が好きなんですか？奇遇ですね。私も縁側が一番好きです。ほう。小さい頃よくおじいちゃんとお寿司食べてましたから。なるほどな。実家の裏の山とか私の家のものだったらしいです。え？そんなことないですよ。今は自分の力だけで生きてますからね。カッパ巻きで精一杯です。え？
なるほど、会話を続けるテクニックですね。勉強になります。じゃあ真島さんってこういう仕事されてますけど、奥さんに怒られないんですか？いや、男の人の一人暮らしって全然想像できませんね。真島さんは料理とかするんですか？え？外食とかインスタントばかりだと栄養が偏りそうですね。肉じゃがとか差し入れましょうか。ん？はい。それにしても男の人は肉じゃがに弱いって本当だったんですね。何やと？恋愛ハウツーブックに書いてました。男の胃袋は肉じゃがでつかめって。ああ、私がハウツーブック読んでるなんて誰にも言わないでくださいよ。私がちゃんと話せてるのは相手が真島さんだからな気もしますけど。え？やっぱり見知った中の人と初めて会うお客さんとじゃ心構えが全然違いますよ。うん。お客さんが全員真島さん？え？ごめんなさい。真島さんだらけの客席を想像したらおかしくて、つい…わかってますって。でも、ありがとうございます。おかげさまで、なんか今までよりも気楽に接客できそうな気がしてきました。うん。真島さんだらけの客席めんどくさそうだな。え？あ、いえいえ、何も。そうですね。その真島さんは私のことどう思いますか？え？この店で働いてる私のことどう思ってるか知りたいんです。そうですかね。最近は新しい子も増えてきたし、私以上に頑張ってる人いっぱいいると思います。真島さん、ありがとうございます。なんか真島さんに真面目にそういうこと言われるとなんかむずがゆいですね。なんやぞ？でも嬉しいです。
本当に。私、もっともっと頑張ります。お疲れ。それじゃあ、はい。うん？ほう。真島さん、ご指名ありがとうございます。今日も寒いですね。真島さんが急に私に可愛いなんて言うからおかしいやら嬉しいやらで そうですね。最初は話す相手が真島さんでも少し緊張してたんですが、おかげさまで慣れてきました。最近はお客さんとの会話もすごく続くようになったんですよ。なんだかお仕事楽しいです。ほう。何気ないことですよ。最近何したとか、何食べたとか、あとは趣味の話とか。私が盆栽育ててることよく覚えてますね。私チラッと言っただけですよ。そうですよね。なかなか覚えられなかったから、私最近日記にその日会ったお客さんの特徴や何を喋ったかを書くようにしてるんです。ほう。私、接客がまだ上手くないから、そういうできることからコツコツやっていこうと思って。まあまだまだ全然ですけどね。もっと頑張らないと。そうや、そうですね。古株って言ってもまだ働き始めて半年ですけどね。私今年大学卒業したばかりですし。それは。
実は私、内定取れなかったんです。え？就職活動を失敗して、大学卒業後の就職先が見つからなかったんです。何やと？そうですよ。どうせ私なんて、どの企業からもお呼びがかからなかった寂しい女ですよ。筆記試験はそこそこいけるんですけど、私すぐ緊張するから面接が苦手で、みんなみたいに上手に嘘もつけないし。はあ、本当にダメですね私。嬉しいです。私いっぱい落ちまくりましたけど、結果的にここで働けてよかったな。ふん。はい、じゃなかったらこうやって社交的に人と話せなかっただろうし、真島さんやみんなにも出会えなかったし。そうやな。企業で良かったです。なるほどな。はい、あの時公園で一人虚空を見つめる私に声をかけてくれなかったらと思うと、今でもゾッとします。ふん。あの頃はキラリと光るものを感じた10年に一人の逸材だって伊予田さん言ってましたけど。うん。伊予田さん見る目なさすぎですよね。いや、それじゃあ。どうでしょう、ちょっと前までは辞めたい辞めたいって思ってましたけど、今はまだしばらくはこのお店で頑張っていきたいって思ってるんです。もちろんいずれはまた就職活動して OL を目指してもみたいですけどね。でもこのお店は居心地もいいし、毎日本当に勉強になることが多いので、もっとここで成長してからでもいいかなって。はい、望むところです。よろしくお願いします。まったく。はい、ありがとうございました。気を抜いたらなんだか急に眠くなってきちゃいました。なんや。はい、ちょっと昨日夜遅くに
急にうちに来客があったので、それで。ほう、え、何ですか。どうも。お肌は女性の命ですし、お客さんにも失礼ですもんね。気をつけます。え、夜遊び？いやよくわからないですけど、とにかくよく寝ますね。それじゃあ、それじゃあ、はい、そうやな。そう言われればそうですね。真島さんが来るまでこの店、カンコトリが鳴いてましたからね。あれからずいぶん変わりましたよね。え、そうですか。ああ、ありがとうございます。そうですね、自分でも当時はちょっとひどかったと思います。あ、それは言わない約束ですよね。もう真島さんたら。それにまだまだ男の扱いなんてうまくないですよ。そういや、そうですね、確かに普段の生活でも気軽に接することができるようになった気がします。昔はコンビニの店員さんとかとの会話でも少し緊張してましたけど、今では男のお友達も少しできました。何を言ってるんですか、真島さん。どうしたんですか、すごく深刻そうな顔してますけど。
え？あ、はい、ありがとうございます。あんまり危険に巻き込まれたりはしないと思うんですけど、せっかくですし、何かあった際はちゃんと守ってくださいね。そうやな。そうですか。真島さんとこうやって二人きりで話せなくなるのはなんか寂しいですね。最初は緊張しましたけど、楽しかったですよ、とても。真島さんに抱いてたイメージも変わりましたし。ん？え？あ、いや、その恥ずかしくて言えませんよ、そんなこと。嫌です。なら私がどう思ってるか当ててみてくださいよ。そんなことを自分でおっしゃって、ああ、もうびっくりさせないでくださいよ。ドキドキしちゃったじゃないですか。すまん。そうや、まだ大丈夫ですけど、もうそろそろ準備させてもらえれば助かります。ひょっとして、真島さんには何でもお見通しですね。たまに怖くなりますよ、その勘の良さ。そうですね、まあ、私の大事な大事な男性だと思いますよ。はい、ありがとうございます。そのつもりです。でも、どうしたんですか？声震えてますけど。つくづく変な人ですね、真島さんは。お疲れ。
宮手？ええ。いや。
え？Hmm.